サイクロン集塵機のペール缶を2連結にしてみた。1、いつも動画をご視聴いただきありがとうございます。プロローグとコンセプト。20リットルのペール缶です。同じタイプで1680円税込みだったので購入してしまいました。蓋側縁の外径はちょうど 300mm、 缶の内径は 285mm です。底の外径は 276mm で内径は 270mm です。つまり底に向かって 7.5mm ほど都合 15mm のテーパーがついています。重ねるとこのビードで止まります。こんな感じです。蓋の外径は 300mm、 縁の内径は 282mm、 つまり 9mm の縁がついています。縁の内側には6箇所 2.5mm の凸模様があります。蓋面はフラットではなく模様があります。凸模様はクリアが 0.5mm ですから重ねた時のズレ止めですね。2段にするとこのようになります。高さが 730mm になりました。蓋のバンドを使うには蓋面を向き合わせてこのようにします。この方法は加工を別として機密の問題やバンドの留めにくさがあります。なので接合方法を工夫してこのような使い方が良いと思います。作図での説明。蓋側は縁のようになっていて外径 300mm、 内径 285mm です。このような感じです。重ねることと補強のためにビード加工があります。底側はダブルシームされていてこのような寸法です。蓋に乗せた時の接合部を説明します。このような収まりになります。これが縁から 2.5mm の凸です。ダブルシームとのクリアは 0.5mm です。縁の幅は 9mm あります。蓋の形状と寸法です。蓋は上部のペール缶と間に入れる MDF 板で閉じ込みます。このように厚さ 9mm、 幅 20mm の MDF リングを取り付けます。ペール缶の底と蓋は
リングの内側で切り抜きます。このように上下からビスで閉じ込みます。リングの缶側はホコリだまりになるので、ネオシールで隅をなくします。相手が円なので高価なものならありますが、良いコーナー材がないのです。出来型を見て再度検討したいと思います。MDF 板の加工。図面のように MDF 板を加工します。定規を使って中心を出します。曲がり金で中心線を出しておきます。出来型の目標です。少し大きくしてあります。トリマーの円切りジグです。中心に 4.2 ミリの穴を開けます。トリマーをセットします。何回かに分けて切っていきます。内周なので時計回りです。刃の出を変えます。外周なので半時計回りです。大きく切り出したので少し削ります。第1段階終了です。時計回りで内周を切ります。
ここが終点です。リングを当てて確認します。この間に上部の管底が入り込みます。蓋は平らではないですが、この部分で閉じ込みます。場所を選んでもう数箇所増やします。リング中間の場所はこのようですが、なんとかなるでしょう。そこも確認します。缶の中側からビスで閉じてリングの内側をくり抜きます。蓋はダブルシームの縁と合うように閉じ込みます。このような収まりになります。あとは缶側に合わせて切り込みを入れて終了です。図面でも説明しましたが、このコーナーがちりだまりになるのです。さて、これで缶の加工と組み立てだけになりました。テール缶加工の流れ。リングです。真ん中にするために周りに 3mm のゴム板を貼り付けます。上下のビスがラップしないためにシールで位置を出します。こちら側のビス位置はこれら6箇所です。この状態でリングを定規にして開口の隅を出します。向きを合わせて蓋をセットします。この段階でリングと蓋は缶側から閉じてしまいます。上下をひっくり返して蓋側の隅を出して開口します。その後、こちら側にもシールを貼り付けます。ビスの位置はこれら7箇所です。これでビスがラップしません。今回も最後までご視聴いただきありがとうございました。次回作後半に続きます。どうぞご期待ください。チャンネル登録と通知をオンにお願いします。